皆様こんにちは。このセッションではマーケティング戦略に位置情報ビッグデータを活用というタイトルで、私株式会社 JMA システムズ事業企画部事業企画グループの伝坊よりお届けさせていただきます。まずこちらのセッションですが、現在新型コロナウイルス感染症の影響によりすべての企業様が顧客像をですね再定義し、従来のマーケティング活動から大きくですね舵を切ることが求められていると考えております。この厳しい環境下で新たなマーケティング戦略の検討に要するですねデータとして今注目を集めているのが位置情報ビッグデータです。これからですねこの位置情報ビッグデータを可視化しマーケティングに活用するロジを通じてですねどのような活用ができるのか、こういったところをお伝えできればなというふうに考えております。まずロジオですが、ロジオはですね今までなかなか位置にまつわるデータといったところは個人情報保護の問題からなかなか活用が難しい分野ではあったんですが、現在キャッシュレスデータも含めてですねどんどんこういった位置にまつわる情報をマーケティングに活用していこうというような世の中に変わってきておりまして、我々はそこに着目しどのような人々がどのような場所でどのような活動をしているか、我々の方でそういった位置情報ビッグデータを皆様に分かりやすいような形で解析し、それをお届けするといったところをコンセプトにロジオというものを作ってまいりました。でこちらのロジオはですね位置情報 SNS、位置情報メディアを運用するピース客との共同開発する製品となっております。多くのですね位置情報が扱えるようになってきたというお話冒頭させていただきましたが、その中でもロジオはですね現在ドコモインサイトマーケティングさんが提供している NTT ドコモが持つ国内携帯電話約8000万台のですね運用データをもとにして推計されるですね人口を提供するモバイル空間統計をもとに可視化の方を行っております。こちらのですねモバイル空間統計なんですけれども、現在皆様いろんなニュースでですね渋谷の駅前が人が減った増えたみたいなものをご覧になっていると思うんですけれども、現在ですね内閣官房の方で運営するですね新型コロナウイルスの感染症の情報サイトでも提供されているというところで、しっかり信用度があるですねデータとなっているというものになっております。我々はですね DIM のこのモバイル空間統計の販売代理店でもありますので、このモバイル空間統計の位置情報をもとにですね皆様のマーケティング活動を支援させていただくというような格好で進めております。もう少しですね最初にモバイル空間統計少しご紹介させていただきますと、こちらはですね NTT ドコモの持つ携帯電話のネットワークの仕組みを使用して生成されておりますので、携帯電話がですねオンになっていると、メールを受信したりする際に、基地局にですね通信されるのですが、そこの位置情報によって、人口を推計しているといったものになっております。国内のですね動線だけではなく、最近はちょっと今なかなか海外の方が、国内に来れないのでちょっとインバウンドっていったところの活用は現状は難しい状況にはなっているんですが、海外から来られたお客様に関してもドコモのですねネットワークを使用した約1200万台のですね運用データから、日本国内に来た方がですねどこに行っているのかみたいなところも可視化するようなことができるようなデータとなっております。で最近ですねかなりこの位置情報のデータっていうのは増えておりますので、ここを少しご紹介させていただきます。モバイル空間統計に関しましては、調査のですね開始というところが24時間365日であるというところとですね、携帯電話がオンになっていれば情報が取得できますし、まだまだガラケーの方もいらっしゃると思うんですが、ガラケーもサンプルの対象となっております。ということでですね一番このサンプルサイズとデータの連続性が高いといったところが特徴です。またですね最近ですとGPS データというところでいろんな皆さん使われているアプリにですね、GPS 通信されていると思うんですが、こちらの GPS のデータをもとに位置情報を推定すると
いったようなサービスも増えてきております。でこちらも一長一短ありまして、この GPS データのいいところはですね、ポイントデータになってきますので、約10メートル細かいものですと間隔でその位置情報が取れるといったところが大きな利点になっておるんですけれども、一方ですね、アプリがオンになっていなきゃいけないですとか、やはりアプリをインストールするところにガラケーが対象外になってきたりしますので、そういったところのサンプルサイズですとか、データの連続性といったところが少しデメリットがあるかなというところがあります。で国勢調査ですとか、通行量調査といったところもあるんですけれども、国勢調査については、データはですねしっかりしたものではあるんですが、やっぱり5年に近いというような頻度ですので、ちょっとマーケティングに生かすにはちょっとリードタイムが長いかなというふうに思います。また通行量調査に関しましては、現在密になってしまうなどの問題もあってですね、なかなか今こういった活用も新しい手法を考えなきゃいけないといった状況になってきているのではないかなというふうに考えております。でここまでちょっと位置情報にまつわるお話しさせていただきましたが、こういったモバイル空間統計と、我々ロジオの方で、どのようなサービスを今提供させていただいているかというところで、2点ございます。1点目がですね、モバイル空間統計ビジュアライズバイロジオといってですね、モバイル空間統計のデータなんですけれども、CSV ですとか、そういったデータになっておりますので、やはりそれが人が見てですね、直感的に使えるようにならないとなかなかマーケティングに生かせないと思います。こういったところを可視化するウェブサービスというのを我々の方で提供しております。でこちらのウェブサービスはですね、我々の方からモバイル空間統計購入いただければですね、無料で使っていただけるような、そういったサービスになっております。でモバイル空間統計のデータをですね、手軽に見ていただいた後に、やはりもう少し自分の持っているデータとですね組み合わせて分析したい、また我々自分ならではの観点で分析したいといったようなお客様ニーズもあるかなと考えておりまして、こちらに関しては個別分析サービスというものをご提供させていただいております。でこちらはですね、お客様専用のクラウド分析基盤、我々の方で用意させていただいて、お客様に応じたですね、きめ細かいオーダーに対応できるような格好になっております。では最初に、ビジュアライズバイロジオの方をご紹介させていただきますと、日本全国をですね500メートルの単位に区切らさせていただいて、そこに対して1時間単位ですね、どんな人が、男女年代ですね、でどこから来ているかといった情報が、地図上で可視化できるといったようなものになっております。ちょっとここでですね、実際にどういうものか見ていただいた方が分かりやすいと思いますので、デモの方に移らさせていただきたいと思います。ホームのウェブ画面になっております。特にロジオに関しては、専用のソフトのインストールは不要で、ウェブで閲覧できるようなものになっております。我々からですね、契約いただきましたら、アカウントとパスワードの方ご案内いたしますので、こちらを入力いただいて、ログインしていただくと、すぐに使えるような格好になっております。こちら今回はですね、2019年6月の平日休日のデータと、2020年6月の平日と休日のデータを今日はデモとしてご準備してきました。こちらがマップになっておりまして、このような格好で、今回これ東京全域になるんですが、東京全域のですね、ヒートマップの方をまず確認いただけるような画面になっております。で右下にですね、時間のスライダーがございまして、今これ12時台の人口ヒートマップになっているんですけれども、こちらをずらしていただくことによって、ヒートマップは変わるような仕組みになっております。今これ5時台なので、やはり人手がないといったような状況ですが、徐々にですね、午後になるにつれて、東京などで仕事にですね人が出てきて、ヒートマップが赤くなっていくといったようなところが、見て取れるようになっております。ではちょっともう少し中に深く入って、このエリアをですね見ていきたいと思います。でこのエリアのですね、一つ一つの枠が
500メートルの、メッシュになっております。で、今ですとこちらが東京フォーラムがありそうなので、こちらをちょっと見ていきましょう。で、検索したいエリアですね、こちらをタップしていただくと、こちら左で選択メッシュっていったところで、選択された状態になります。で、こちらで詳細というボタンを押していただくと、1時間ごとのですね、こちらが人口の推計、そしてこちらが流入元ランキングといってですね、こちらはドコモさんが契約するときですね、お住まいの住所聞かれていると思うんですが、そちらの市区町村が、この流入元ランキングとして表示されますので、住んでいるところ、どこから来ているかといったような観点で見ていただけます。で、右のこの世帯の年代別人口なんですが、こちらがですね、男性女性で、年齢層がどのぐらいかっていったところがこのような人口ピラミッドで見ていただくことができるようになっています。で、一番下のですね、こう流入元ヒートマップが、ヒートマップでどこから来ているかっていったところが確認できるようになっておりまして、こう地図をですね中で引いていただくと、来ているエリアが色付けされますので、この東京フォーラム周辺にはですね、この時間帯、17時ぐらいに、岐阜市からですね、12人来ているといったようなところまで、確認いただくことができるようになっています。で、またですね、これ絞り込みの機能がございまして、こちらでですね、男性女性の比率といったようなところを確認いただくことができたり、年齢のですね、指定みたいなところもできるようになってます。東京フォーラム周辺なので、おそらくオフィスに勤務されている人が多いのかなといったところや、あとはイベントがあったときは、そのイベントに応じて比率は変わってくると思うんですが、この6月に関していくと、10代の方が少なくって、20代、29代の方が多いといったようなところも確認いただくことができるようになっております。で、これが今平日だったんですけれども、じゃあ平日と休日をちょっと比較してみようということもできるような格好になってます。これ左で今、休日を指定した状態で、また調査をするエリアですね、選択をして、比較と、すると、このような格好で、平日と休日の差が出てまいります。で、比較元が濃い赤になっておりますので、このエリアは、こう平日ですね、お仕事に来ている人が多いというところが分かります。やっぱり休日はですね、オフィス街だということで、人の出が少ないといったような、ところも、この内容で見ていただけるかなと思います。で、比較元ヒートマップですね、こちらもこれが今平日どこから来ているかというもので、こちらが休日どこから来ているかというところが分かりますので、休日と平日での流入元がどのぐらい変化があるかみたいなところも捉えていただけることができます。あとはですね、こちらが2020年の6月ですね。2019年の6月と、2020年6月、こちらを比較していただくと、東京フォーラムの周辺においては、大きくやはりこう2020年、リモートワークなどが盛んになって、人口が減っているといったようなところが、見ていただくことができるかなというふうに、考えております。で、このような形でですね、今、東京フォーラムの周辺を調査したんですが、例えばと場所を移動して少しもう少し今度、買い物ですとか、そういったところで、人手が多いエリアですね、ラフォーレ原宿の周辺になってるんですけれども、ここら辺を比較してみると、先ほどよりですね平日とこの休日の比較をするとですね、変化みたいなところが、出てくるかもしれません。そうですね、こちら見ていただくと、
濃い方が、今平日になっておりまして、薄い赤が休日になってるんですが、おそらく、平日はですねオフィスで働いている人が多いので、午前中の方が人手が多いですと。で休日はおそらく午前中オフィスワーカーの方が少ないので人口比が減っていて、13時以降ですね、休日の方が人手が伸びているといったようなのが見て取れるようになっておりますので、こういった属性の変化によってですね、お店側も、品揃えですとか、プロモーションを変えていくみたいなことがあるのかなと思います。で、ラフォーレのあたりですと、ちょっと渋谷から歩いていったりですとか、そういった証券がちょっと似てるところがあると思いますので、ちょっとじゃあパルコのあたりを見てみようということであれば、ちょっとやはり駅周辺ですので、ヒートマップ上もですね、それも渋谷の周辺では一番人口が多いエリアということが分かるんですが、ここのパルコと比較をしていくとですね、このような形で人口の比率が分かってきます。でこちらは今薄い赤の方がパルコの周辺になっていて、濃い赤の方がラフォーレ原宿の周辺なんですが、こうやって見るとですね、逆にパルコのあたりは人の上げ幅というか時間帯的な人口比っていうのが大きく山になっているので、変化している一方、原宿のあたりは一定に人口が一定層いるみたいなところも見て取れたりですとかあとどこから来てるかですね、パルコの周辺の方ですと世田谷区の方から来てる人が多くて、ラフォーレの方は渋谷区のから来てる方が多いですとか、こういった同じ証券で結構わりかし歩いていけるような距離でもですね、人の属性っていうところが変わってきますので、ここら辺もですね、こういった格好で見ていただくといったところはマーケティング活動として役立つのではないかなというふうに考えております。このような形でですね調査したエリアをウェブのこの地図上から選択していただいて調査いただける、こういったツールになっているというところがデモンストレーションとなります。それではスライドの方に戻りたいと思います。ではここまで先ほどデモンストレーションの画面でお話しさせていただいたんですが、少しあらかじめピックアップしておいたですねグラフを使ってお話しさせていただきます。まずですね、現在コロナウイルスの感染症による人の流れの変化例というところでいくつかご紹介します。でこちらはですねアルタ周辺の昨年比を確認したものになります。この濃い赤がですね2019年で、薄いものが2020年になっております。やはり緊急事態宣言も出てですね人手が減ったっていったところはこのような形で見えるようになっておりますので、18時以降ですね、人口分布が大きく異なってきたっていったところは見て取れるかなと思います。ただですねこういったデータはおそらくニュースとかでも見れますし、なんとなく人手減ったよねっていうのはデータを活用しなくてもなんとなく認識できる部分じゃないかなというふうに思うんですが、実際ですねもう少しこの中を深く見てみると今度この色がついているのがですね2019年で、グレーになっているものが2020年になってます。やはりご覧いただいた通り、人手自体は減ってはいるんですけれども、よく若者のが盛んになかなか早く帰ってくれないみたいなニュースがあったと思うんですけれども、このデータを見るとですね、しっかり20代の方が人手が減ってるっていったところも確認できます。で一方ですねこの比率的でいくと、50代のところをちょっと線出したんですけれども、50代っていったところは比率的に減ってないっていうことが分かりますので、大きく人が減ったとしてもどこら辺の人口が減っているのかみたいなところまで、しっかりウォッチできるっていったところは重要になってくるかなと思ってます。またですねこちらが吉祥寺駅の周辺の、ハーモニカ横丁の近くのあたりになってくるんですが、こちらになってくるとですね人手があんまり変わってないっていうのが見て取れます。
でこれもですね、内訳をちゃんとしっかり見てみると、総人口の方はですね、2020年の方は実は、人口比多くなってます。でこれ流入元ランキングっていったところを見てみると、色がついているのが2019年、グレーなのが2020年なんですが、もともとはですね、東京都の周辺からたくさんの人が訪れていたですが、現在は、地元民の方がですね多く滞在しているといったところで、こういった地元民の方がですねそのエリアの中で経済を回しているといったところが、見て取れるかなと思います。やはり地域住民の方が買うものですとか、品揃えみたいなところもですね変わってくると思いますので、こういったところもですね人の変化を捉えるっていったところが、重要になってくるかなというふうに考えております。では、この後はですねマーケティングへの活用例というところで、先ほどのデモンストレーションを通じて少しイメージがついているところもあるかと思いますが、一つはですね証券分析として、出店エリアの検討などに使っていただけるかなというふうに思ってます。出店候補のエリアですね、こういったところを、比較をしてですね、定量的な根拠に基づいた新規の出店を判断するといったようなところで使っていただけるかなというふうに思います。また店舗のですね品揃えですとかプロモーションを計画する上ではこのようにですね周辺に20代が多く人手が回っているっていうことが捉えられればですねそこをターゲットにした品揃えですとかプロモーションも実施できますし、このような形で実際にですね店舗の周辺にいる人を見ながら次の一手を打っていくみたいなことに活用いただけるかなというふうに考えております。また競合店エリアの調査としましては、先ほど繰り返しになりますが、なかなか実店舗のエリアっていったところは調査しているものの、競合店ってなかなか情報を入手することができませんので、このようなデータを活用することによって競合店エリアにどのような人口が多く訪れているかみたいなところを把握して対策を練ることができるのではないかなというふうに考えております。このような形でですね、いろいろな場面で、位置にまつわる情報っていったところが有効的に活用できるのではないかなというふうに考えておりますので、このロジを使っていただいて、より人口統計データをですね身近に使っていただければなというふうに考えております。先ほど証券分析についてお話ししましたが、イベント分析みたいなところですと、最近ですとアニメのですね聖地巡礼みたいなものも流行ってたりすると思いますので、実際チケットレスのイベントなどで、その地域にですねどのぐらいインパクトが来たかみたいなところはこのデータを見ることによってですね測定していただくことができるんじゃないかなというふうに考えております。このような形でですね、人口のデータをマーケティングに活用していただく中で、よりですね深く分析をしていきたいというようなニーズもあるかと思います。でこちらが個別分析サービスとなっておりまして、お客様の専用のクラウド環境にですねこのモバイル空間統計のデータと、あと自社のデータとして、ポスの売上のデータですとか、最近モバイル会員とかやっている、お客様も増えていると思いますので、そういった会員情報ですとか、カード情報ですね、あとは独自でやっているアンケート情報、こういったものを、投入してですね分析をするといったような、ところにつながってくるかなというふうに考えております。でこちらがですね例えばの事例になっておりまして、自社のポスデータとのギャップ分析になっております。でこちらポスデータの方を見るとですね20代の男性が多いというところが、見て取れますが、ここですね、はい、実際にですねモバイル空間統計のデータを見ていただくと
周辺にはですね30代男性が多いということが見て取れます。またですね売上の比率でいきますと関東の方が多いというのが分かるんですが、実際そのエリアに滞留しているユーザーを見ると、関西の人が多いというのが分かるようになってます。でこのことによってですねおそらくポスのデータを見ながら、20代の男性によるプロモーションを強化したりみたいなことが従来だったと思うんですが、実際30代の人が周りにいるということが分かるので、じゃあ30代以上の方に関する品揃えを整えたりですとか、プロモーションを行うといったような、その地域にいるですね人手を見ることによってチャンスロス対策になるのではないかなというふうに考えております。でまたですねモバイル空間統計には詳細オプションというものがございます。でこちらはですねより細やかなですね属性による分析が可能になっております。こちらはですねドコモさんの D アンケートというアンケートの機能があるんですが、そちらを使ってですね1年に1回アンケートを取っているもので、特に今このピンクで色が塗られているところがですねお客様ニーズが高いというふうに伺ってます。例えば職業ですとか、あと年収ですとか、あと趣味関心、こういったところがですね男性何歳っていうところだと捉えきれないより細かいですねマーケティング分析につながるかなというふうに考えております。例えばですねこちら新橋と汐留を比較したものになるんですけれども、こちら見ていただくとですね、新橋周辺の方と、汐留周辺の方で、世帯年収と小遣いの差みたいなものを出してます。これちょっと赤枠でくくったんですが、汐留はですね40代50代の方の、世帯年収が高いということが見て取れますので、平均年収をですねこの女性の40代50代の方々が押し上げているということが分かったりですとか、あと、旅行語学、そういったですね部分に興味関心が高いというところが分かるようになっております。で新橋はですね健康食品ですとか、医療介護みたいなところに関心が高いというところが見て取れますので、このような形で、町の特徴みたいなところをですね捉えていくっていったところは、次の一手を考えるにあたって、重要になってくるのではないかなというふうに考えております。でここまでがロジオでですね、人の流れを捉え、さらに自社のデータと組み合わせてよりですね次の一手を具体化していくといったところになってくるんですが、我々JMA システムズのですね少しバリューをご紹介させていただきますと、可視化にとどまらずですね、この我々のモバイルクラウドといったところを、使ってですねよりお客様のさらに先の施策のところまで、ご支援させていただくことができるようになっております。モバイルに関しましては、100社、1000アプリによるですね開発実績がございまして、こちらはB2B からですね実際にコンシューマーの方に使っていただくようなアプリからさまざまなですねスマートフォンアプリの方まで開発実績ございまして、こちらも開発するだけではなくてですね企画段階ですとか、いかにユーザーさんにご満足いただけるかっていったところの、UI、UX の部分から、ご支援させていただいております。でさらにですね今こういったコロナ禍もあってですね、悠長なことを言ってられず、スピーディーにですね何か施策を打っていかなきゃいけないといったところで、やはりビジネスチャンスを逃さないですね、スピード感みたいなところも重要になってくると思ってまして、ここに関していくとやっぱりクラウドをうまく活用していくっていったところがポイントになってくるのではないかなというふうに考えております。でこちらに関しましてもクラウドの環境をですね柔軟性を徐々にサービスが規模が拡大していくにあたって、スケーリングさせていくような、設計思想でですねスピーディーに提供させていただくことができるようになっております。
ですので例えば、位置情報ビッグデータから、こういったエリアに、こういった方法で、モバイルアプリケーションを通じてアプローチしようみたいな、施策を考えたときに、我々にそのお客様への最後のタッチポイントのところまで、ご一緒にですね、対応させていただくことができるというような格好になっております。で、こちらはですね、ちょっとご紹介にはなるんですけれども、アジアパシフィックの方でですね、モバイルアプリケーション、コンサルといったところでは、アジアのトップ10の1社といったところで、選出させていただいたりですとか、クラウドの分野でもですね、認定をいただいているといったところで、安心してですね、我々の方に、ご相談いただけるかなというふうに考えております。ここまでさまざまなですね角度から位置情報ビッグデータの活用についてお話をさせていただいてきました。やはりですね今までの長年の勘ですとか、こういったところがなかなか有効に活用できない時代になってきたのではないかなというふうに考えておりますので、しっかりですね今の人の流れみたいなところを把握してですねチャンスロスの対策をしていくことが重要なのかなというふうに思いますし、自社のデータとですね位置情報ビッグデータを組み合わせることによって新しいですね気づきみたいなところも生まれてくるといいのかなというふうに考えております。ですのでこういった形でですね新たなマーケティング戦略を我々と一緒にですね始めていただけないかなというふうに思っております。でまずですねロジオに関しましては現在無料のトライアルをですねご提供させていただいております。先ほどデモで見ていただきました2019年6月のですね平日休日、また2020年6月の平日休日、こちらのデータセットになっているものをですね、基本的には1週間ですねトライアルいただくことができますので、この後ですねアンケートの方、配布されますので、そちらのアンケートの方にトライアル、希望と書いていただければ我々の方から追ってですねご連絡の方をさせていただきます。でまたですね本日の資料につきましては、こちらのウェビナーのサイトからですねダウンロードすることができるようになっておりますので、こちらもですねご確認いただき、ちょっとでも気になることがございましたら、我々の方でまた、詳しくご説明の方をさせていただく機会がいただけましたら、幸いですので、ぜひ、ご連絡いただければと思います。それでは、私の方のセッションは以上になります。ご清聴ありがとうございました。